雨上がりの午後、アジサイの森の奥で小さなカエルがじっと身を隠していました。葉っぱの向こうから聞こえてくる足音、近づいてくるのは大きな鳥かもしれない。それとも雨宿りを探している虫たちかもしれない。カエルは息を潜めながら花の隙間からそーっと外を覗きます。まだ見つかってないよね。その瞬間、風がふわっと吹いてアジサイがゆっくり揺れました。するとカエルは安心したみたいにちょこんと顔を出してまた次の冒険へ向かうのでした。